みんな疲れてるとこごめん。ううん、大丈夫。お腹もいっぱいだしリフレッシュできたよ。それより気になる情報って？夏目について何か分かったのか？いや、夏目じゃなくてアリスについてだ。アリス？渋谷でアリスを改心させた後も情報を追ってたんだけど、アリスファンの中にまだおかしいままのやつがいるっぽい。どういうことだ？アリスが集めた願いは我が輩たちが解放したはず。おお、あん時元の奴らに戻ってっただろ。そうなんだけど、アリスをちょっとでも批判すると過剰に反応してる奴らがいる。脅迫やら暴力事件まで起きてるっぽいし、ちょっと普通じゃない。アリスへの崇拝が解けていない。もしかしたら持ち主に返ってない願いがあるんじゃないか？戻ってない願いか。ジェイルのことは謎だらけだし、可能性がないとは言えないわね。渋谷ジェイルが消えていないこととも何か関係があるのかしら。確かに気になる話だな。しかし、どうやって調べたものか。直接調べに行ったらどうだ？そうしたいのは山々だが、ここを放って戻るわけには。戻る必要はない。ここから渋谷のジェイルに入ればいい。どういうこと？渋谷を出てからずっと入れそうって感じはしてた。だからさっきキーワードを入れてみた。そしたら渋谷ジェイルに入れた。仙台ジェイルにはそんな感じはしないから、多分キングがいなくなったことが関係してる。裏口機能みたいなものかも。特定の場所じゃなくても入れるなんて、ジェイルとパレスはだいぶ違うのね。そもそも主が不在でも存在する異世界自体が初めてだ。パレスの知識を当てはめるのも限界があるのかもしれないな。つかすげえじゃん。それって渋谷にワープできるってことだろ？違う。現実の渋谷に出ることはできない。ジェイルに入れるってだけだ。戻ってくるのは入ったところだぞ。世の中そう都合よくはできていないということだな。でも十分だよ。調べてくれてありがとう、ソフィア。すごく助かるよ。感謝された。引き続き頑張る。よし、じゃあこの後調べに渋谷ジェイルに行ってみないか？異存はないわ。それぞれ準備できたらアジトに集まりましょう。指示は任せていいかしら？必要なものは揃ってる。証を使って門を開けるぞ。おお、本当に開いた！よし、一気に突っ込もうぜ。待て、この先も魔王の腹心が待ち構えているはずだ。厳しい戦いになるだろう。慎重に進むぞ。また四天王みたいなのがいるのかな。安心してくれ、パンサー。我が輩が守ってみせるぜ。よし、行こう。この鳥かご、渋谷の時と同じね。で、夏目の野郎がこん中でふんぞり返ってやがんのか。早速ご対面と行きたいところだが、ソフィー、どうだ？また鍵がかかってるな。誰かが触れて心の声を聞き出す必要がある。じゃあ今回はスカルお願い。は？なんか痛そうだし、ソフィーにやらせるのはかわいそうだと思って。俺ならいいのかよ。スカルはほら感情だし。一度感電済みだしな。
適任だ。地味に痛えんだぞこれ。後でラーメンでもおごれよ。私なら大丈夫だぞ。いいんだよ、ここは俺に任せとけ。ありがとうスカル。まったく大した実力もない若造が。まあまあ、これも我々のためですから。やはり何か聞こえてくるな。この声に関することが夏目暗号の心の傷ということ？多分この会話の内容からトラウマを負った場所を特定すればいい。アリスにとっての囚人学院みたいな場所ってことね。とにかくもう少し聞いてみよう。必ず手がかりがあるはずだ。編集長、少し声を抑えてください。もう戻ってくる頃ですから。だがね、愚痴の一つも言いたくなるよ。あの打文を読まされる身にもなってくれ。熱意はありますけど、それだけじゃねえ。才能は遺伝しなかったようですね。あー、すいません、ガトーレコーヒーをもう一杯。はい、かしこまりました。まあ、せっかく捕まえた金のなる木だ。逃がす手はないからな。編集長も人が悪い。どういうことだ。やっぱ痛えじゃねえかこれ。だがおかげでかなり声は聞けた。話はよくわかんねえけど、場所は喫茶店か。あ、ガトーレコーヒーと聞こえた。ガトーレってチェーンのカフェだね。でも仙台駅の周りではあんまり見かけなかったかも。こっちじゃ数が限られてるなら探し回る手間が省けそうだな。とにかくこれでトラウマ部屋のヒントもゲットだ。とりあえずジェール出てガトーレコーヒーってのを探してみっか。ガトーレコーヒーの調査を開始する。まずはこの辺に何店舗あるかだ。ガトーレコーヒーだな。仙台駅の付近には一つしかない。調べるの早っ。ここから少し歩くけど、私が目的地まで案内する。すごいねソフィア、ナビゲーションが板についてる。はあ、いつもナビやってる私の立場が。適材適所というやつだ。双葉には双葉にしかできないことがある。確かにお稲荷みたいな変態キャラは誰も真似できないな。誰が変態だ。じゃあとりあえずその喫茶店まで行ってみね。そうだな、出発するぞ。 OK、 任せろ。ここね、ガトーレコーヒー。コーヒーの香り漂う普通の喫茶店だな。本当にここで合ってるのかな。キーワードを入れてみるしかねえな。じゃあ行ってみよう、トラウマルームへ。トラウマルーム？たった今私が名付けた。トラウマ部屋ってのもなんか言いにくい。何でもいいから早く行こうぜ。ここに鳥かごを開く鍵があるはずだ。キーワードは覚えてるな。無論だ。キーワードはプリンスオブナイトメア。渋谷の時と同じだな。ここに夏目のトラウマが。一体何があった。あそこ
誰かいる。本当に良かったんですか、あんなクオリティで大賞なんて。夏目暗号、毎度応募してきますけど、万年一時落ちのヘボ作者じゃないですか。中身もテンプレ丸出しのダサく、他の候補の作品とは雲泥の差ですし。なんだってこの声、夏目暗号か。嘘だ、彼らは僕を評価してたんじゃ。いいんだよ、彼はあの文豪夏目漱吾の孫だぞ。売るためには話題性が重要なんだ。どうせ中身なんざ誰も気にしないさ。本人は自分の実力で取ったと思い込んでいるようだがな。自分の実力もわからないなんて本当に哀れな男ですね。違う、僕だって必死に。ま、俺たちに大事なのは数字だけさ。せいぜいうまく利用して甘い汁吸わせてもらうとしよう。それで売れれば本人も文句ないだろう。こいつら来るぞ。才能のない若造が何を書いても無駄、無駄、無駄なんだよ。こいつ渋谷の時の。気をつけろ、前のやつとは持ってる武器が違うぞ。やれやれ、片付いたか。これで鳥籠の中に入れるな。さっさと突っ込もうぜ。でもさっきのって、夏目暗号が大賞を受賞したのは実力ではなく、編集者が祖父の名を利用するためだった。やはり奴の小説には裏があったようだな。でも本人悪くないんじゃない？何度も応募して努力してたみたいだし。それが実を結んだと思ったらあの言われようだ。プライドはズタズタだったろうな。編集さんたちもひどいよ、実力不足を認めてるのに話題性だけで受賞させるなんて。だがそれが悪事に手を染めていい理由にはならないけどな。俺には奴の気持ちが少しだけわかる。フォックス、盗作まがいの作品で名声を得て、偽りの美談で大衆を煽り、そればかりか改心の力を使い、他者を洗脳までして虚栄に酔いしれる。奴が今しているのは許しがたいことだ。愚かとしか言いようがない。それでも夏目が長年陰で努力していた事実に変わりはない。創作は孤独であり、その孤独と戦うのは本当に苦しいものだ。そして結果が出せなければ誰も評価などしてくれない。この報われぬ暗く惨めな時間は永遠に続くとさえ思えてくる。俺も一つ間違えば奴のように醜悪な姿を晒していたかもしれない。お稲荷、俺にはみんながいた。だから道を誤らずに済んだ。だが奴には誰もいないらしい。虚職の栄光に意味などないことは奴自身が一番よく分かっているはずだ。しかし今は本当に書きたいものから目を背け、盗作まがいの小説を執筆し続けている。誰かが目を覚まさせてやらねば。今回は随分燃えてるな、お稲荷。創作に生涯を捧げようとする者として奴は放っておけんからな。さあ行こう。予告状を出し奴を玉座から引きずり下ろす。じゃあ、あとは予告状だな。ああ、夏目本人に
願いが奪われると自覚させ物質化させる。予告の方法も決めないとね。確実に本人の目に触れさせるには。あれは渋谷だったから人も多くて速攻で拡散したけど、ここじゃちょっとな。何かいい手は。お母さん、迷子かしら。私ちょっと行ってくるわ。よう坊主、どうした。そうか、お母さんとはぐれちまったか。心配すんな、俺がついてるぞ。あれは善吉じゃないか。おっさん来てたのかよ。おう、俺だ。迷子がいてな、至急保護を願いたい。場所は。ああ、公安が迷子ごときで出られねえだと。ふざけんなてめえ、それでも警察官か。それともなんだ、自分の子でも放っとくってのか。子供が泣いてりゃ大事件だろうが。って、おい、なんで逃げんだ。おい待て、俺は怪しいものじゃねえっての。不審者と思われてるぞ。世話焼かせやがって。何も逃げることはねえよな。なあ、ロン毛だしヒゲだし声でかいしおっさんだし仕方ないな。だからおっさん言うな。だがいいところに来てくれた。善吉の意見も聞かせてくれ。いいぜ、俺たちは協力関係だからな。夏目のジェイルは確認できてもう一歩というところなのだけど、予告の方法で悩んでいて。予告？ああ、渋谷の街頭テレビで流れたあれか。ああいう派手なのはもうやめとけよ。何度も放っておくほど警察もバカじゃねえぞ。たとえ人助けとはいえ法に触れるような真似は控える。大人の正論。伊達におっさんはおっさんじゃないな。お前おっさん呼びやめる気ねえな。まあいい、とにかくもっとシンプルな方法を頼むぜ。予告状を確実に読んでもらえればいいんだよね。あの人が来る場所を先に知っておければ仕掛けておくこともできそうだけど。だったらうってつけのイベントがある。駅前の本屋で夏目がまたサイン会をやるらしい。そこなら間違いなく夏目が現れる。サイン会は開店と同時朝の10時からだ。わ、いけそうじゃね。夜中にでも本屋の中に仕掛けとけや。おい、さっきの話聞いてたか。勝手に忍び込みでもしたら建造物侵入罪だぞ。そこでおっさんの出番だ。あ？そうそう、私たちじゃもし見つかったら捕まっちゃうし。俺だって捕まるわ。できねえの？警察って意外と権力ねえんだな。てか協力する取引だったよな。大人が約束破るのか。お前ら。よし、決まりだな。では俺は予告状の準備に取り掛かろう。ああ、頼むぜ、ゆうすけ。それから、善吉もな。やり方はお前に任せるぜ。マジで、俺がやんの？夏目先生！おはようございます。今日もたくさん集まってますね。先生、ちょっと…何ですか？なんだこれは。それが書店員が店を開けに来たらもうこの状態だったらしく、警察に連絡したところ
現場保存でそのままにということで。巨色のペテン師夏目アンゴ殿、他者を貶め着想を盗み私腹を肥やす滞在人、仮初めの王冠で悪行を重ねる貴様を我々は感化しない。貴様が奪った人々の願い、今宵我々が頂戴する。バカバカしいにも程がある。くそ、くだらない、こんなもの。俺はキングだ。信者どもは俺を崇拝している。だがそれはあの願いが俺の手元にあるから。違う、あの願いこそが俺の力の証明、我がキングである証だ。私はせん、私はせんぞ。吠えるしか能のない愚かな勇者ども、来るならば来い、全員まとめて叩き潰してくれる。よし、これで奴が予告を認識したはずだ。刑事さん、いろいろ手伝ってくださって助かりました。ああ、これで俺もとうとう怪盗団の片棒を担いじまったってわけか。今さら何言ってんだ、取引持ちかけてきたのはそっちじゃないか。褒美にこれからはおっさんではなく、なるべく善吉と呼んでやろう。うん、長谷川警部補というのも長いからな。結構呼びやすいかも。じゃあ今日からはなるべく善吉さんですね。よろしくな善吉。もうどうにでもなれだ畜生。とにかくこれで願いも実体化して宝石の形になったはずだ。奴の奪った願いを頂戴して人々に返す。そして奴の歪んでしまった心を正してやる。随分遅かったな怪盗だ。いや、悪しき勇者たちよ。ようやく会えたな魔王さんよ。あんたがみんなから奪った願い返してもらうから。愚かにすぎるな、己の置かれた状況さえわからないとは。奴のいでたち、間違いなくプリンス・オブ・ナイトメアの魔王だな。いかにも魔王って感じだね。四天王の人たちは普通の服だったのに。てか今思うとあいつらの扱い雑すぎだな。貴様らはわざわざ我の罠に足を踏み入れたのだ。ここは我の、我による我のための世界。難罪の魔王が偽善の勇者に鉄槌を下すために作られた空間、この場所において貴様らはハムシ以下の存在に過ぎん。自らの悪行を懺悔しながら汚い悲鳴を上げて死ぬがいい。願いを奪って好き勝手してたことを棚にあげてよく言うわね。お前が魔王だってんならよ、勇者の俺らにやられんのが筋だろ。ふん、貴様らその偽善を振りかざし、どれだけの魔族の命を奪ってきた。わあ、完璧に主人公の魔王様になりきってるなこいつ。ごたくはいい、さっさとかかってこい。どれだけ虚勢を張ろうと貴様は恐れている。その偽りの玉座を奪われるのをな。
なんだと？そのハリボテで作られた幻想、俺たちが打ち破ってやる。どいつもこいつも俺をコケにしやがって。いいぜ、そこまで言うなら見せてやろう、俺の真の力。思い知れ。魔王さんよ。待て、お前に世界の半分を。魔王の衣が、魔法の鎧が。いるな。あれが本体なの？みたいだな。結局あいつ自身も全部ハリボテだったってことだ。これまでだ、夏目暗号。何の苦労も知らないクソガキどもが。まだだ、俺にはまだ作家としての名声がある。大賞を取って本だって売れた俺が、まだ。お前はそれで満足か？人を欺き洗脳までして手にした栄光は本当にお前が望んだものだったのか？本当のお前は何のために、何を欲して小説を書き始めた？俺は俺、うわあ、クソが俺だって頑張ったんだ。読んで寝る間も惜しんで読んで書いて死ぬ気で書き続けた。なのに俺がそうやって必死に書き上げた小説は、夏目漱吾の孫が書いた小説に過ぎなかった。誰も認めてはくれなかった。俺の努力を、俺の作品を、俺自身を。どいつもこいつも上辺に踊らされるクズばかり。認めろよ、夏目暗号の努力を。認めろよ。認めてやる。お前が必死に小説を書いてきたこと、俺が認めてやる。創作というものはどんな分野であれ孤独だ。お前はその孤独と戦い続けていた。歯を食いしばり、己の魂を込めた作品を何度も出版社に送った。その努力を、その精神を俺が認めてやる。いかに技術や発想が優れていても、戦いを放棄し去る者は多い。諦めず何度でも作品を生み出せる。それはどんなものより優れた才能だ。かつてお前は確かに戦い続けていた。それだけは仮初めの経歴じゃない。だからまた一から這い上がってこい、夏目暗号。まっさらなキャンバスにこそ描ける絵もあるはずだ。俺もみんなが信じてくれたからこそ、
自分が進むべき道を選べた。己を偽ることをやめ、一からやり直すことができた。今度は俺がお前を、この世界にたった一人だとしても信じていてやる。クソ、ガキが言いたい放題言いやがった。けど、そうだよな、こんな嘘まみれの姿なんて。俺は必ず這い上がってやる。自分の実力でもう一度、必ず祖父の小説のような、多くの人の心をつかめるような作品を、みんなに誇れるような素晴らしい小説を必ず書いてみせる。ああ、一人の読者としてお前の作品を楽しみに待たせてもらおう。本当バカだな俺は。どうしてずっと忘れてたんだろう。俺が本当に欲しかったものは。鳥籠が崩れる。さあ脱出するぞ。とりあえず終わったな。ミッションコンプリート。取り返した願い、みんなのところに帰ったかな。多分な。ちゃんと鳥かごの外に飛んでったし。念のため町の人たちの様子を確認しておきましょうか。ああ、だがやはり今回もジェイルは崩れなかった。ジェイルはパレスと違う。これはもう間違いなさそうだな。ま、それはまた後で考えようぜ。あ、行こう、みんな。なあ、さっきから何かざわざわする。これは一体なんだ。私にもわからない。夏目は必死で頑張ってたのに、途中で間違ったことを始めた。夏目はおかしなやつだ。私もそう思う。ユウスケは夏目が間違ったのは一人だったからと言っていた。そのことを考えると胸のあたりがざわざわする。たくさんの人がおかしくされて、夏目は倒すべき敵だったのに。この感覚は何だ。悲しみ？これが？そうか、だからユウスケは夏目を助けたのか。夏目があんなことをした理由がとても悲しかったから。なんとなくわかった。悲しみは人を苦しめるが、救いもする。人間と人間が支え合うきっかけをくれるんだな。任せろ。さあ、私たちも行こう。でもうすぐ七夕祭りじゃん。なのに彼氏予定入っちゃってさ。そういえば貸してた漫画読み終わった？次借りたいって子がいてさ。多分だけどいい感じなんじゃない？ああ、誰一人夏目の話をしてないな。これでいい。偽りの力で手に入れた栄光などあいつにはふさわしくない。
これもユウスケが彼の目を覚まさせてあげたおかげね。なかなか活かしてたぞ、お稲荷。勇者お稲荷がこの地に平和をもたらしたのだ。ありがとう、みんな。だが安心はできん。まだ本人を確認したわけじゃない。今はとにかく動向を見守るしかなさそうだな。はあ、じゃあ一段落したってことでお風呂にでも行かない？もうクタクタで。そうだね、少しリフレッシュしてから車に戻ろうか。てことでソフィア先生、お願いします。オーケー、一番いい風呂屋を探す。